これをしてしまったら活動者人生終わりだー。どうも、ナミヤです。カットされてバーチャル YouTuber になったディスコテメテオです。今回は新人 VTuber さんじゃなくても活動者さん、ゲーム配信者さんとかストリーマーさんとかライバーさんなら絶対に必要な内容です。定期的に炎上の話があるこの界隈。結論から言うと、炎上の仕方によってはマジであなたの活動者人生終わります。そんなこと分かっとるわーいって思った人、本当に分かってますか？ネット界隈には炎上商法っていう言葉もあったりとかして、炎上の仕方によっては伸びたり人気が上がったり知名度が上がったりしていいこともあることもあるんですが、炎上の仕方によってはマジで終わるんです。最近の炎上例から見ていくと分かりやすいんですけど、女性プロゲーマーが生放送のとある発言で炎上して契約解除。違法なことをツイートで擁護したプロゲーマーが契約解除。事務所との契約を違反して炎上した VTuber が引退。最近で言うと某大手の事務所の VTuber さんが生放送の事故で炎上してはいますけれども、先ほど挙げた3つの例思い浮かべてください。今自分が VTuber だとかストリーマーだとかでその方々とコラボしたいと思いますか？そして今自分が企業の広報担当だったら案件をその方々に依頼したいと思いますか？思わないんですよ。ということは、その方々の活動が今後幅が広がるみたいな未来はなかなか厳しいと、これだけでも簡単にわかるんですね。活動者人生としては相当きついでしょう。じゃあこういうことが起こらないためにどうすればいいの？メテオ先生とお答えしましょう。一つ、客観視を身につけましょう。客観視。大小問わず表に出る活動をしている方はマジで客観視、これを身につけてください。客観視。客観視ってなんぞよと思う方は、自分が周りからどう見られているか、どういう印象なのかっていうのを自分視点じゃなくて周りの視点から自分を見てみてください。これ表に出る活動してる人たちならいろんなタイミングで必要になってくるんですけど、自分のブランディングにも生きてくるので、ぜひ客観視って言葉とそれがどういうものなのか覚えてほしいんですね。ブランディングとかの話し始めるとちょっと長くなっちゃうんで、また別の機会。とはいえさ、客観視とか言われてもさ、あいつってできるな苦労しないんですよ。客観視は難しい。なぜなら人は主観の生き物だから。じゃあどうすんのっていう話。細かく言うといっぱいあるのよ。細かく言うといっぱいマジである。いっぱいあるけど、最低限気をつけてほしいことが3つだけあるんですね。3つだけ。1つ目、デリケートな話題に触れない。デリケートな話題に触れない。触れなきゃいい。触れなきゃいいんです。2つ目、配信とか活動とプライベートをきっちり分ける。3つ目、視聴者やファンを大事にする。これは3つです。一つ一つ見ていきますね。1つ目、デリケートな話題を避ける。これ、あなたは表に出てる立場です。大小問わず表に出てる立場です。ということは、あなたの言動は少なくない人に影響を与えています。だからあなたの言葉をそのまま実行する人がいるだろうし、あなたが言ったことをそのまま鵜呑みにする人がいます。表に出ている活動者としてプロの自覚をぜひ持ってほしいんですよ。デリケートな話題ってどんな話題？政治、差別、宗教、人種、事件とか犯罪関連の話には触れなければいい。もし触れるんだとしたら、触れないことがいいのは分かった上で最大限注意を払って触れてください。特に何かに反論する。例えばこういう事件あったけどこれってこうだよねっていう意見を言うような場合は究極に注意を払ってください。2つ目、活動とプライベートをきっちり分ける。これは某 VTuber さんが炎上した理由でもあると思うんだけど、仕事は仕事、プライベートはプライベート。これ視聴者さんからすると分けてない方が嬉しいって方もいらっしゃると思うんですけど、表に出る以上あなたの活動は仕事です。仕事だと割り切ってください。これを割り切ることで事故を防ぐことができます。配信ってリアルタイムじゃないですか。リアルタイムってめちゃめちゃコミュニケーションが取れたりとかするし、やっぱりリアルタイムを見たいっていう視聴者さんって多いと思うんです。でもその反面、言ってしまったことはそのまま全世界に発信されてしまいます。
なので、リアルタイムの良さと悪さをきちんと知っておくこと、仕事としてきっちりプライベートと分けておくこと、これが大事だと思います。あなたはプロです。デビューして1ヶ月 ?3 年、期間なんて関係ないんです。新人って言葉に甘えるな。徹底してくれ。表に立ってる自覚を忘れるなということで、プライベートときっちり分けることをお勧めします。ぶっちゃけね、私もデビュー当初、操作に慣れてない時とか、スマートフォンをミラーリングして配信している時に、一瞬 LINE を開いちゃったりさ、ディスコード映しちゃったりとかさ、スタッフの名前出しちゃったりとかしたことがあるわけなので、今のことは自分にもちょっとグダグダ刺さってます。改めて言うけど、大小問わず表に出る活動をしているのであれば、あなたのその一言が全世界に発信されているという意識を持ってください。その自覚を持ってください。その一言で人を生かすことも殺すこともできるのが私たち活動者だと私は思っています。そして3つ目、視聴者を大事にする。さっき私たちの言動が人を生かすことも殺すこともできるっていう話をしたんですが、自分のファン、視聴者さんをマジで大事にしてください。視聴者さんを傷つけるようなことをしないでください。視聴者さんを頭ごなしに否定することはしないであげてください。どんな方が見てるか私たちからしたらあんまりわかんないんですよ。あんまりわかんないですけど、あなたが吐いた暴言、攻撃等々は回り回ってあなたに返ってきます。学校でさ、目の前の人を傷つけないようにしましょうって、誰かを攻撃するのやめましょうって、傷つける言葉は使わないようにしましょうって道徳とかでも習ったと思うんです。これネットの世界も同じことが言えるんだよ。だから画面の向こうの視聴者さんのことを思って言葉を発してれば炎上なんて起こらないと思うんだよ、せめてよ。なので今あなたを応援してくれているファン、視聴者を改めて大事にしてみてください。そうすれば大きく炎上することはないと思う。この3つ目はすごくふんわりとした言い方なんですけど、気持ちのあなたのこの心の中の問題なので、視聴者さんを大事にしようっていつも思って活動してもらえたらいいと思います。てなことで今回のまとめ、炎上はいい時もあるけど大抵の場合は良くないよって話です。炎上の仕方によっては活動者生命が絶たれるから注意せよ。炎上しないためにも自分を客観視しなきゃダメって話です。客観視が難しいっていう方はこの3つを注意しましょう。デリケートな話題に触れない、仕事とプライベートを分ける、そして視聴者さんを大事にする、この3つですね。炎上しないための方法ってなんで学校で教えてくれないんだろうね。今はさ、小学生でもインターネット使う時代じゃん。ネットリテラシーなんてのもそろそろカリキュラムに入ってくるかもしれないですね。今回は以上。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。この動画の高評価、YouTube のチャンネル登録、Twitter のフォローなどもぜひよろしくお願いします。あなたへのおすすめはこちら。それではまたお会いしましょう。ディスコテメデオでした。